デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。サーフェイスプロ8のバッテリーを交換するには、いくつかのステップが必要です。まず、必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、プラスチックヘラ、トルクスドライバー、そして吸盤です。これらを用意したら、作業を開始します。最初に、サーフェイスプロ8の電源を切り、すべてのケーブルを外します。次に、底面のトルクスネジを外します。この時、ネジを失わないように注意して、工具を正しく使用してください。すべてのネジを外したら、吸盤を使って画面を慎重に持ち上げ、内部を露出させます。内部にアクセスできたら、バッテリーを見つけます。バッテリーは通常、基板の下に固定されています。接続を外す前に、周囲の配線や部品を傷つけないように注意が必要です。バッテリーの接続を外したら、古いバッテリーを取り外します。ここで、新しいバッテリーを取り付ける際には、清掃作業を行うことも重要です。内部にホコリや汚れが残らないように、柔らかい布で優しく拭き取ります。新しいバッテリーを取り付ける際、接続をしっかりと固定します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者があなたのデバイスを受け取り、交換作業を行いますので、安心して任せることができます。バッテリーが取り付け終わったら、元通りに組み立てます。ネジをしっかりと締め、画面を元の位置に戻します。この際、すべての部品が正しく配置されていることを確認してください。最後に、電源を入れて、バッテリーが正常に機能するかどうかを確認します。作業が不安な方は、義務のない専門診断をご利用いただけます。これにより、どのような問題があるのかを専門家が診断し、修理前の見積もりを提供します。電話不要、移動不要で、安心してサービスをご利用いただけます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。